登場ありがとうございます。こんにちは。前の座席の下などにご収納ください。携帯電話など電波を発する電子機器はドアが閉まるまでに機内モードなどに設定するか電源をお切りください。ご一緒いたします機長は北山、副操縦士は高木、私は客室を担当いたします秋山でございます。本日東京国際空港までの飛行所要時間は1時間を予定しております。ご乗車ありがとうございます。これから安全のためにビデオをご覧いただきます。皆様必ずご覧ください。袋を破いて取り出します。頭からかぶり、紐を腰に巻いて留め具をかけしっかりと締めてください。快適な空の旅をお楽しみください。